さあプレーボールまで30分を切りました。さあ6月26日土曜日、今日は DJ で行われるこの試合、早くから神宮球場に来ていただいたスワローズファンの皆さん、こんにちは。スワローズスタジアム DJ パテリック・キーです。そして時は来るのスワローズマスコット、今日も可愛いね、スーパーミちゃん、よろしくお願いします。はい、スーパーミちゃん、フィールドからねスタンド見たら、ジャイアンツのオレンジ、スワローズのこの緑やあと白と、ね、たまにピンクがあったりしてね、とても綺麗なコントラストになっておりますね。さあこの試合楽しみに神宮球場に来ていただいたスワローズファンの皆さん、皆さんのね思い、大好きな選手にはね、ぜひ皆さん手拍子で届けていただいて、みんなでこの試合勝ちましょうね。今日も一つになって応援よろしくお願いします。レフトスタンドの皆さん、よろしくお願いします。ライトスタンド一塁側バックネットが三塁側のスワローズファンの皆さんも一つによって盛り上げてみましょう、よろしくお願いします。さあ今日も読売ジャイアンツを迎えてのゲームとなります。ジャイアンツファンの皆さんも早くからようこそ神宮球場へ。皆さんこんにちは。東京シリーズともに気持ちいい手拍子応援で盛り上げていきましょうね、よろしくお願いします。さて皆様にお願いです。飲食時以外はマスクを着用していただいて、大声での応援はお控えください。ご協力よろしくお願いします。さてスーパークラビジョンでもご紹介しておりますが、この3連戦は東京に本拠地を置く東京ヤクルトスワローズと読売ジャイアンツの共同企画東京シリーズでお届けしていきます。この東京シリーズは東京、野球を通じてね東京のスポーツシーンを盛り上げるために2015年に始まりまして、両チームともに胸に東京のロゴが入ったユニフォームを着用して試合を行います。ちなみに昨日までの対戦成績はスワローズ16勝、ジャイアンツ15勝、2つの引き分けとなっております。昨日のリベンジを全員で今日の試合で行っていきましょうね。さてこれチーム同士以外にですね、ファンの対決も現在行っております。ファン同士のねこの熱い戦いもこの球場以外のところで白熱しております。球場正面ではスピードガン対決が行われているんですけども、その速報が入ってきました。ここでお伝えしましょう。男性の部門1位はなんと113キロの記録、早いですね。スワローズファンの荒川さん現在トップです。女性小学生部門の1位は91キロ、これも速いね。こちらもスワローズファンのはるかさん、ナイスです。そしてトップ5の記録を合計したチーム対抗部門では男性の部、こちらもスワローズ、女性小学生部門もスワローズ、チームが勝っているということですね。まあ、続々と、ね、これから球場に来られるファンの皆さんもこれからスピードガン対決を行っていきますからね、最後の結果はどうなるのか。また東京シリーズファン対決はこの試合中のインターバルでも行っていきます。スワローズファン VS ジャイアンツファンによりますじゃんけん対決、4回と8回に行いますからね。選ばれた方、白熱したじゃんけんバトル期待しますよ。さあこのような形で東京シリーズを盛り上げていきたいと思います。さてそれではここでスワローズのウェルカムコメントいきたいと思います。今日の選手はこちらの選手です。東京ヤクルトスワローズの大下です。本日もご来場ありがとうございます。全力プレーで頑張りますので、今日も熱い声援よろしくお願いします。さあ4年目の大下投手、来月7月6日には29歳のバースデーを迎えます。サイドに変更してね、昨日ナイスピッチングを見せてくれました。今日も頑張っていきましょう。さて今シーズンもヤクルト球団神宮球場では新型コロナウイルス感染拡大防止に向けたさまざまな取り組みを行っております。皆さんどうぞスーパーカラービジョンの方でご確認ください。楽しく観戦していただけるように、東京ヤクルトスワローズより皆さんの健康と安心のためのお願いです。球場内ではマスクの着用をお願いします。球場内に消毒液を設置しています。こまめに手の消毒をお願いします。